どうも、ゆっくり霊夢です。どうも、ゆっくり魔理沙だぜ。なあ霊夢、マネキンってどう思う？アパレルショップに行くとおすすめの服を着ているお人形のことよね。スタイルもいいし、コーディネートのポイントも抑えられるし、便利だわ。じゃあそのマネキンが、実は亡くなった人だとしたらどうだ？何それ、怖すぎるわよ。今回紹介するのは、殺害後にマネキンのようにされた夫婦の未解決事件だぜ。犯人はきっとサイコパスね。いやどうだろうな、まだまだ真相は闇の中なんだぜ。事件の概要が気になってきたわ。もしかして被害者は恨みを買っていたのかもしれないしね。ということで今回は、カナダ製薬会社 CEO 夫妻事件について解説していくぜ。それでは、ゆっくりしていってね。事件が発覚したのは、2017年12月15日のことだ。もうすぐクリスマスを迎えるというカナダのトロントにある、ベイビューアベニューとオールドコロニーロードの区画で、売り出し中の豪邸で事件は起こったぜ。カナダのトロントというと、人気の観光都市だわ。ナイアガラの滝があるのもトロントじゃなかったかしら？ああ、トロントは国際都市として大きく発展した、カナダの主要都市の一つだ。そんな街で事件は起きてしまったのね。この日、不動産会社のマネージャーを務めるエリーゼ・スターンさんは、中国人の顧客にある豪邸を案内していたんだ。豪邸は寝室が5つあり、屋外にはテニスコート、地下には温水プールがあったぜ。家にプールがある時点で、お金持ちの匂いがプンプンするわ。エリーゼさんは寝室とテニスコートを案内し、いよいよ豪邸の目玉である地下の温水プールを案内しようとしていたぜ。そして温水プールに足を踏み入れたエリーゼさんは、奇妙な光景を目にするんだ。奇妙な光景？一体何かしら？なんとプールサイドにはこの家の住人である、シャーマン夫妻の遺体が安置されていたんだぜ。じゃあ、犯人が近くにいたのかしら？いや、犯人は潜んでいなかったぜ。それよりも、この遺体の安置の仕方が実に奇妙だったんだ。さっきから奇妙奇妙って、一体何が奇妙なのかしら？遺体がそこにあるだけで十分に怖いわよ。遺体の首にはベルトが巻かれ、さらに手すりに固定されていたんだ。殺された時の姿そのものって感じだけど、どこが奇妙なの？実はこの家のディスプレイとして飾られていた、等身大の人形のポーズと、そっくりそのままだったんだぜ。人形を模していたってことなのね。やっぱり犯人はサイコパスなんじゃないかしら？未解決事件だから、そこも不明なんだよな。そうだったわね。ところで被害者はどんな人だったのかしら？被害者夫婦はユダヤ人コミュニティで大きな力を持つ、カナダの大手製薬会社の会長夫妻だったんだ。そのため夫婦の訃報はカナダ中、いや世界中に知れ渡ることになったんだぜ。そんな話題の人物が殺されるだなんて、何があったのかしら？被害者についてもっと詳しく教えてくれる？被害者はバリー・シャーマンさん75歳とその妻。ハニー・シャーマンさん、70歳だ。バリーさんは体調を崩していたが、ハニーさんは70歳とは思えないほど活発だったぜ。なんだか対照的な夫婦だったのね。そうだな。そして夫のバリーさんはカナダ大手製薬会社のアポテックスを、立ち上げた人物として知られていたんだ。カナダでも有数の億万長者だったんだぜ。事業を起こして成功したのね。ところでアポテックス社ってどんな会社なのかしら？アポテックス社はカナダ最大の製薬会社で、最大の研究開発費をかけた医薬品メーカーだぜ。実に300種類以上のジェネリック医薬品を開発、製造販売しているんだ。それだけ聞いても利益がすごそうね。特に2017年はエトビコでの生産や研究開発施設での製造技術や、製造工程に投資し、製品の拡大を図り、生産性の向上を目指したんだ。エトビコはオンタリオ州にある都市で、アポテックス社はカナダ最大の、生命科学産業地域としておよそ6万人の雇用を計画。カナダにおける生命科学関連経済活動の 50% を占める形になったんだぜ。想像もつかない規模だわ。それで従業員数はどのぐらいいたのかしら？アポテックス社の従業員は1万人以上いると言われているな。さらに2016年までに薬品が販売された国は115カ国に上るぜ。結構手広く事業を広げているのね。そのおかげもあるのか、推定純資産は46億ドル以上だ。46億ドルだなんて、想像もつかない大金だわ。その一方で、バリーさんは慈善活動も積極的に取り組んでいたぜ。どんな活動内容なのかしら？多くの財団や慈善団体に対し、年間数百ドルを寄付していたそうだ。これはバリーさんが、社会貢献すべきだ、として奉仕活動に熱を入れていた結果だな。それじゃあバリーさんに感謝する人は多かったでしょうね。ああ、そして夫婦仲はとても良好で、40年もの間連れ添ったんだぜ。きっとおしどり夫婦だったんだわ。そんな夫婦が殺されてしまうだなんて、一体何があったのかしら？なぜ不動産屋がバリーさんの家を訪れた時に、
バリーさんは家にいたのか。それはシャーマン夫妻が町の中心部に引っ越すつもりで、家を売却しようとしていたからだ。売却と引っ越しを同時進行していたのね。事件が起こると当然周囲は騒然としたぜ。たくさんのヤジ馬、近隣住民が押し寄せ、捜査官も多数導入されたんだ。初動捜査は順調に進んだのかしら？そうとも言えないんだぜ。どういうこと？警察は最初、夫婦は無理心中を図ったとして、バリーさんにハニーさんの殺害容疑をかけたんだ。仲睦まじい夫婦なのに、そんなことするわけないじゃない。近隣住民やシャーマン夫妻をよく知る人たちは、誰もがそう思ったそうだな。だが、何者かが侵入したような痕跡はなかったんだ。それなら心中を疑うのも無理はないわね。だからシャーマン夫妻の遺族は、警察の捜査を疑問視したぜ。子供たちは、両親は人生にかける情熱及び家族や社会に対する責任感が強かった。両親の死に関する情報は非常に残念なもので、相入れないものだ。とも話したんだ。シャーマン夫妻をよく知る友人らも、警察の捜査見解に対して、馬鹿げている、無責任な報道だ、と発言しているぜ。バリーさんはむしろ被害者だと訴えたのね。実際にシャーマン夫妻は年末に友達と、アメリカのフロリダで休暇を過ごそうと計画を立てていたんだ。心中するつもりなら未来の予定は立てないはずだぜ。しかも二人とも、健康上の大きな問題を抱えているわけではなかったんだ。これから死のうと思っていたら、お休みを楽しもうなんて思わないわよね。シャーマン夫妻の訃報には、当時のカナダ首相ジャスティン・トルドー氏も哀悼の意を示したぜ。それだけ有名人だったってことなのね。そしてこの友人たちの訴えには、シャーマン夫妻の子供たちも賛同したぜ。そして刑事事件専門の弁護士、ブライアン・グリースパンを雇った上に、高名な私立探偵や病理に依頼して独自で捜査すると、警察が見逃していた事実が判明したんだぜ。警察が見落とした事実って何かしら？シャーマン夫妻の検視は2回行われたんだ。すると二人の手首がプラスチック製の結束バンドのようなもので、固定されていたことが分かったんだぜ。拘束されていたのね。それ、発見時は見つからなかったのかしら？発見当時は手首が縛られていなかったからな。さらに首に巻かれたのはベルトだけではなかったんだ。ベルトだけじゃないって、何が巻かれていたのかしら？細い紐のようなものだぜ。つまり細い紐のようなもので首を絞められた後、ベルトに首を巻かれたということだな。また夫婦の体からは薬物や毒物も見つからなかったんだ。だからプロの犯行や契約殺人とか、仕組まれた殺人なんて表現されたんだぜ。どちらにしろ尋常じゃないわ。この2点から、シャーマン夫妻は何者かに襲われた後、プールサイドに移動させられ、家の中の人形のように安置されたことになるんだ。なんだか自己主張の激しい犯人にも思えるけど、警察はこの二つの結果をどう見たのかしら？警察はすぐには動かなかったんだ。なんですって？警察は事件発生から1ヶ月後に、ようやく最初の見解を撤回したんだぜ。なんだか動きが遅すぎるわね。ところで本当にバリーさんを敵視する人はいなかったのかしら？次はそのあたりを詳しく見ていこうか。バリーさんは近隣住民と良好な関係を築いていたが、ビジネス上の敵は多かったぜ。というのもバリーさんは訴訟に巻き込まれる回数が非常に多かったんだ。訴訟って一体何があったのかしら？バリーさんが起こしたアポテックス社は、ジェネリック医薬品を提供する医薬品会社だったんだ。ジェネリック医薬品って安いのよね。薬局に行くと希望するかどうか聞かれるわ。そしてアポテックス社はその特許で、大手医薬品メーカーのメルクやファイザー、バイエルなどと争っていたんだ。どの会社も聞いたことがあるわ。さらにアポテックス社は規制をめぐってカナダ政府と対立していたんだ。政府と争うって相当じゃない。連邦裁判所の記録だけで見れば1990年以降、関わってきた訴訟は実に1200件以上にもなるんだ。カナダ保健省はこのうち83件に関わっていて、広報部が、バリーの訴訟でカナダ国民がどれだけの税金を背負ったか計算できないよ、と言ったぐらいなんだぜ。訴訟費用が計算できないだなんて、異常よ。バリーさんは自分をロビンフッドと言っていたんだ。従業員には薬を販売する法律事務所勤務と、冗談まで言うほどだったんだぜ。訴訟に巻き込まれているって自覚はあったのね。さらに友人の証言によると、バリーさんは詐欺にも巻き込まれるタイプだったそうだな。お金を巻き上げられたのかしら？バリーさんは複数の事業に投資していたが、経営者が詐欺容疑で逮捕されたり、着服により会社が倒産したり、多額の損失をもたらしたんだぜ。そんなトラブルもあったのね。しかもフランク・デ・アンジェロという人物と立ち上げたビール会社は、失敗に終わった上に、フランクは逮捕されてしまったんだ。それでもバリーさんはフランクを支援し、映画作成に資金を提供したという話だぜ。到底理解できない話ね。だがバリーさんの敵はこれだけじゃなかったんだ。何かしら？
バリーさんはトロント大学在学中、夏休みには叔父のルイスさんが経営する製薬会社で、トラック運転手をしていたんだ。アルバイトみたいなものね。トロント大学卒業後はマサチューセッツ工科大学で、宇宙物理学の博士号を取ったが、おじさんの会社で働いたこともあり、ビジネスの世界に足を踏み入れたんだぜ。アポテックス社の始まりね。だがアポテックス社の始まりはスムーズではなかったんだ。どういうこと？おじさん夫婦が亡くなると、バリーさんは会社を買収したんだが、おじさん夫婦の4人の子供たちが成人したら雇うことを約束していたんだ。まだ成人前だったのね。そして会社の株の 5% を譲渡した上で、4つの特許製品のロイヤリティを15年間払うことを決めていたんだが、子供たちが成人する前に会社を売却してしまったんだ。約束を保護にしたようなものじゃない。子供たちは得られるはずの利益を得られず訴訟を起こしたが、訴訟は10年以上経っても決着がつかなかった上に、バリーさんが亡くなる9日前、逆に子供たちがバリーに対して、30万ドルの訴訟費用の支払い命令を受けてしまったんだ。ひどすぎるわ。だから、おじさん夫婦の子供たちはバリーさんに恨みを持っており、この事件では疑いがかかったわけだな。でも違ったのね。子供たちは確かにバリーさんを恨んでいたが、もし自分が犯人ならベルトなんて使わないし首を切りつけるよ、とインタビューに答えたんだ。犯行当時のアリバイがあったのかしら？事件当時はコカイン依存症の自助グループに参加していたそうだ。それじゃあ犯行は無理ね。バリーさんとハニーさんを殺害した犯人は誰なのか、カナダだけではなく世界中が注目していたぜ。有名な富豪の変死だもんね。でも犯人は見つかっていないのよね。そうなんだ。そして警察は事件から4年経った2021年のある日、一つの映像を公開したぜ。どんな映像かしら？事件当日、不審人物がバリーさんの家周辺をうろついている内容の映像だ。なんでそんな、すぐに公開されそうな犯人の手がかりが4年後に出るのよ。それは誰もが疑問に思ったぜ。警察はこの不審人物が事件に関与していると考えた。これは誰でもわかるよな。私だって疑うわ。だが霊夢の言う通り、事件から4年も経ってなぜ映像を公開したのか、そしてさっきも話した初動捜査への不備も合わせて、疑惑が生じたんだぜ。そもそも警察は、事件解決に乗り気じゃなかったんじゃないか、という内容だ。その噂はすごく理解できるわ。でも、映像の不審人物が怪しいのは揺るがないんじゃない？この不審人物に関連して、一人の容疑者が浮上したぜ。誰かしら？それはある研究員だ。研究員？バリーさんが亡くなる11ヶ月前、パキスタンに工場を建設しようと、数百万ドルの製材を盗んだ研究員がいたんだぜ。その時点で立派な犯罪ね。アポテックス社は当然、この研究員を解雇、訴訟したんだが、逆にイスラエルの大手製薬会社から産業スパイの疑いで訴えられたんだ。なんだか複雑だわ。しかも相手会社の元従業員が、アポテックス社の CEO と恋愛関係にあり、情報漏洩していたと言われているんだが、アポテックス社は否定しているな。複雑すぎてこんがらがってくるわね。しかもその CEO は、バリーさんが亡くなった6週間後に辞任を表明したんだ。じゃあ、その CEO が怪しいのかしら？どうなんだろうな。バリーさんに恨みを持つなら、ハニーさんまで殺す必要はなかったんじゃないか。なぜ銃殺ではなく絞殺したのか。なぜ遺体をプールサイドに運んだ上、マネキンのように設置したのかもわからないんだ。犯行の手口が謎に包まれすぎているのね。手口も不可解であれば犯行動機もわからない。疑問はいくつも湧き上がってくるんだぜ。謎が謎を呼ぶ、まさに未解決事件ね。今でも様々な憶測が存在するが、プロの仕業ではないかという見解もあるんだ。殺し屋ってことかしら？そうだぜ。だが、証拠は何もないし、真相は謎のままだ。今回の話はどうだった？殺され方といい、死体の安置方法といい、本当に謎に包まれた事件だと思ったわ。もし霊夢が家族を殺されたにもかかわらず、警察が自殺と断定したらどう思う？絶対に許せないし反論するわ。私の家族は自殺するような人じゃありませんって訴えるわね。もちろんマリサが同じ目にあっても訴えるわよ。私は殺される予定も殺される気もないが、霊夢の気持ちは受け取ったぜ。私もマリサに死んでほしいなんて思っていないわよ。だからもしもの話ね。それを聞いて安心したぜ。もし霊夢が同じ目にあったら、私も反論し続けるからな。いつかシャーマン夫妻の子供や友人の訴えが届いて、犯人が捕まるといいわね。というより誰が犯人なのかが気になるわ。それは世界中の誰もが知りたがってるだろうな。私も続報を待ちたいところだぜ。待つしかないなんてもどかしいけど、そうするしかないわね。というわけで今回は、カナダ製薬会社 CEO 夫妻事件について紹介したぜ。それでは、次回もゆっくりしていってね。